と思うんですけど、揺さぶりですよね。8六歩と、これがね相掛かりの手筋の一つですよね。皆さんこんにちは。日本将棋連盟棋士七段の村中修司です。今回はですね、将棋王座指しました対局の解説編をお届けいたします。本局相手の方、2六歩、8四歩、2五歩、8五歩とね、お互いこう飛車先の歩を伸ばし合いまして、7八金、3二金と、いわゆる相掛かりと呼ばれる戦型のね、スタートになりますね。お互いにこう飛車先の歩を伸ばして角頭を守り合うと。この角道が空いてある場合はね、横歩取りのような形になるんですけれども、ちょっとした形でね、横歩を狙う取る形がないので、これは相掛かりです。で、2四歩とね、すぐ飛車先の歩交換する形が、以前はね、相掛かり非常に多かったんですけれども、本局ね、相手の方3八銀と上がってね、これも、最近のね、流行系の一つですね、飛車先の歩交換を、後に回すということですね。で、後に回すメリットとしましてはね、本局に見られるように飛車の低い場所を工夫したりとかですね、場合によっては、仮に相手がね、後手が3四歩とついてくるようなら歩をね狙いに行く、あるいはですね、例えば7二銀と上がってこの後の6四歩みたいな将棋になった時に2四歩とついて歩を狙うと。2四歩の歩交換で一歩交換だけではなくね、より得をしていいタイミングで歩交換しようっていうのがこの3八銀とね一手待つ意味ですね。でこれに対してね、後手もいろんな考え方があります。同じような7二銀と上がってね、後手の方も歩交換を保留して指すという考え方ももちろんありまして、これもプロの公式で非常に多くあるところですね。で、実戦は8六歩と、もうシンプルにね飛車先の歩交換を私はしました。8六同歩同飛車とね、先手が飛車先の歩交換をね保有したのでね、先に後手が一歩持てる形になるんですけれども、8七歩に、8四飛車と引いてね、一歩は持てるんですがね、もちろんこれだけでは、後手がね、一歩交換だけではもうはっきりとしたポイントにはならないのでね、先手のところで2四歩とね交換する形になるのかっていうのが一つポイントです。現状ではね飛車の動きが通っているので、7六歩と角道を開けました。で、先手後手が7二銀、私7二銀ですね。で、そこで3六歩と。そうですね、先手の方は今飛車先の歩交換ができないんですが、こうね少しずつ、後手の角の方に圧力をかけていくわけですね。3六歩という手は、場合によっては次に3五歩とついてね、この2二の角を使いにくくしちゃうよとね、すぐつくのは伸びすぎで狙われてしまうかもしれませんが、場合によっては角を封じてしまう、あるいは3七銀から4六銀と出て、角の頭をね、4五3五銀と出ていくと狙っていくとかね、結構こう右辺にね、先手側から見て右辺にこう圧力をかけてね、駒組み勝ちを目指すという考え方ですね。で、3六に対して私は3四歩と。自然な手ですよね。3四歩とついてね、3五歩を防ぎつつね、これに対して2四歩同歩同飛車とくればね、これは一番簡単ですね。2八角成と交換して。なかなかこんなうまくはいかないですけど、同銀に 1五角と打つと、これはもう王手飛車取りで一瞬でねゲームセットです。先手の方を持ってる時はね3六歩つく形最近増えてますけれどもね、この王手飛車の筋は常に発生する場合がありますので、注意が必要です。もちろん相手の方はね、この2四歩には来ずに4六歩とね、つきました。で、私の方は9四歩とつきまして、先手3七桂で、私は5二玉とね中住まいに構えました。この辺りの手が非常に広いのが相掛かり戦の魅力の一つ、難しいところの一つとも言えますね。私の方が6二に王様が上がる手もあるし、4二に上がる手もありますし、もっと言うと9五歩とね早めに位を取っとく手もあるということで、指す手がね非常にもうどれをやってもすぐ悪くなるということがない、非常に指し手の幅が広いね。この辺り逆に言うと難しいんですよね。どれをやったらいい一番いいですかって言われた時にね、どれも結構好みの範疇というかね、今回は中打つ前にしたと。で、5二玉に対してね先手は2四歩とここで交換に来ましたね。私の方がねこの5二玉と9四歩とついた意味としましては、この辺の歩をついちゃうとね、先ほど言ったように2四歩同歩同飛車で、横歩を狙ってくる手が一応あるんですよね。横歩を狙う手がね。なので私の方はこの下の動きでね、3四の歩をキープしながら、玉を上がって端をついてね駒組みを進めています。なので先手もね、例えば9六歩とここでまたついて、止まったら2四歩を目指すっていう考え方もあったとは思いますね。ただ9六とつくと今度はね後手の方が7四飛車のような揺さぶりがもしかしたらあるかもしれないですね。こう飛車を寄ってこの歩を狙うと。相掛かり戦はねお互いにこの角道を開けた歩を狙うような戦いに、なることも多いんですよね。これも一局だったと思います。実戦はここで2四歩だったんでね、同歩同飛車に、2三歩と
打ちましてね、これですよ、歩が取れないと。ただここでね、先手は今まで保留してたんでね、飛車先の交換を保留してたんで、2五飛車という形でね、ちょっと工夫をね、してきましたね。2九飛車と深く引く手もあるところですね。桂馬を飛んである形を生かしてね。飛車の低い位はなるべくね、上にいれば上にいるほど攻撃的だとね、考えていいと思います。下に行けば下に行くほど守備的。なので、2五飛車はある程度攻撃的な位置の飛車引きです。で、2五飛車に対して私は9五歩と。8六位を取ってね。私の方としてはね、後手番でもありますし、じっくり駒組みを進めてね、9五歩といってもすぐに端を攻めるわけではないですけれども、後々持久戦になればね、生きてきそうなところということですね。で、9五歩に対して4七銀。1四歩、1六歩と。じっくり模様の探り合いでね、ここで私は3三角と上がって、これ一つ相掛かりならではの手筋でね、すぐに角を交換して指す手もあるんですけどね、4二銀だけは上がりにくいんですよね。4二銀上がると8八角成、2二角成、同金に6六角と打たれるとね、両取りの形になりますので、なのでちょっとね、4二銀は上がりにくい。ただ、この銀をね、できればこう使いたいんですよね。先手の方からはすぐにはないですけれども、どこかで4五桂とかのね、この玉頭を狙ってくる手が含みとしてあるので、私の方としては4二銀と上がりたいのでね、一回3三角と上がって、同角成であればね、同桂が飛車取りに当たると。で、実際は3三角に4八金という手だったので、4二銀と上がってね、一手間かかるんですけれども、3三角成に同桂とね、2二角成同金と寄る形に比べていい形でね、対応できるようにしたということですね。はい。で、4二銀に対して、先手5六と。先手の方はじっくりじっくりですね。角は上がられましたけど、自分の方から変えなければね、飛車はいじめられないので。で、5六に対して私がいよいよ動いていったわけですね。6二金とか、あるいは7四歩とか、ゆっくり指すといっぱいあったと思うんですけど、揺さぶりですよね。8六歩と。これがね、相掛かりの手筋の一つですよね。同歩に、同飛車と。この横歩を狙ってるわけですね。先手が8七歩と打てば、7六飛車と取ってね。この角をさばいた瞬間に同桂が飛車取りになるのがね、狙いどころとかミソですよね。例えば進行の一例としては角を交換して同桂でね、飛車取りで飛車がどっか逃げれば、8八角とか8八歩とかね、こういう感じで攻めるような手が一応部分的にあるという感じですね。はい。もちろんこうね、こう受ける手もあったと思うんですけど、実戦は8六同歩同飛車に5八玉とね、立ってね、保留して受けてきましたね。これは横歩を取る手もあるんですけどね、これも有力なんですけど、こうやると8五飛車って回ろうってことですかね。8五飛車と回りまして、8八角成とね取っても、これね金銀で取ると大したんですけど、飛車で取ればね防げると。で、8五飛車で次に8二飛車成を狙ってますからね、後手が8三歩と受けてくれると、これですね、この飛車がかなり狭いんでね、これも一局の将棋だったと思うんですけどね、歩を取らせても飛車を回ってここに歩を打たせればまずまずだよっていう考え方だったと思いますね。2五飛車とね引いてる形をある意味生かしています。で、私はここに対して7四歩と、私の方としても歩を打たせて寄りたいってことですよね。で、例えば今度は、飛車が狭そうでもぶつければね、この飛車と交換になりますから、これ仮に飛車がお互い持ち駒に乗り合えばね、後手の形は飛車を打つ場所難しいですが、ね、先手の形には2九飛車と打つ傷がありますから、飛車をね、ちょっと狭いようでも、横のルートでぶつける手がね、一応後手の方の狙いとしてあります。ということで実際は7四歩に2九飛車とね、ただこの辺り相手の方非常に相掛かりを指し慣れてるなと。さっきまでね、回る筋があったんですけど、飛車寄ってぶつける手を見せられてますから、今度は柔軟にね、引いて隙をなくしたということですね。で、2九飛車に対して私は7三桂だったんですけど、飛車回る手がなくなったからとね、取ってね、これでうまくいけばいいんですが、ちょっとやっぱ危険ですかね。角を交換して、同桂の時に、一つは7七金と上がりましてね、飛車が狭いんですよね。今度ぶつけたとか引いた時に飛車とぶつからないんでね、例えば8六金とか上がられると、飛車が取られてしまう格好ですね。これで7九飛車成同飛車8八角とかね、攻めていく手はありますけど、やはりね、飛車を一方的に取られるのはちょっとね、危ないところでしょう。ということでね、これ、解説がないとね、
こまごました動きで何をやってるか非常に分かりづらいんですけどね、お互いにこう下のポジション争いしながらね、少しでも得しようと、実際7三桂と飛びまして、8七歩と、追われたんですけど、8四飛車とね引いたんですね。すみません、8四飛車と引いたんですね。これで引いておいて出てったけど横歩取れなかったように見えますが、先手の方も飛車をこう引かされてますからね。で、手の損とかその間に私の方は歩で桂でね、こう攻撃位置が作ったとね、どっちが得をしたのか非常に難しいところですかね。で、8四飛車に対して、6八銀と上がりました。角を交換してくると同金と取ったことですかね。で、8八金に6二金と、ちょっとまた局面が落ち着きましたね。飛車を追いやったんでね。で、4五歩と取って6四歩と突きましてね、どうでしょうね、お互いに似たような格好なんですけど、形勢はいい勝負でしょうね。この8歩は取ってるんですけど、先手はこのくらい取ってるんでね、どちらがいいか。で、実戦はここで5五歩とね、ここあたりからちょっとねポイントになってきますね。5五歩と突いたんですけど、5七銀と上がっておく手もあったでしょうね。平凡にすぐにね、こうやっておくとどうなるか。これでも7五歩と仕掛ける手があるかもしれないですけどね、実戦は5五歩と突いて、これはね主張のある手ですよね。こうやって、実戦に6三銀と上がったんですけど、これに5七銀と上がってね、でこのまま、仮に4六銀左ぐらいまでいけば、先手の理想としてはこれで3五歩といけるとね、角道をこう押さえて角をいじめると、このプランがうまくいけばね、後手の方はこうある意味ぺっちゃんこなんでね、先手が優勢なんですが、この瞬間ですよね。5七銀と上がった瞬間に技がねかかりましたね。7五歩とねここを突いてね、これだけだったら別にどういうことないんですけどね、もちろんこう取り込まれちゃうと、仮に4六銀と上がってもね、こう取り込まれちゃうのはやっぱり痛いですからね。先手は7五歩に同歩と取るんですが、取ったんですがね、次の手がパンチがね入ったというかね、何気ない局面なんですけどね、手筋講座の一手がありましたね。6五桂とすぐ飛んでもね、仮に例えばどっちもありますけどね、6六銀と上がられても歩を打ってってもね、同桂同桂成って桂交換なだけなんですけど、ここでね7七歩という手がね、これがこの場合パンチとして入りましたね。叩かれてね、金逃げると飛車成られちゃうんで、角か金か桂どれかで取らないといけないんですけれども、角か金あるいは金ね、どっちを取ってもね6五桂が両取りになるんですよね。やはりこう銀がポロッと取れるのね、銀桂交換結果なんですけどね、これでおそらく金が逃げて銀取って同金といった感じでね、これもあまり先手が嬉しくはないですけどね、こうやっておいた方が良かったかもしれないですね。銀と、桂馬の交換でね、嬉しくないことがね、先手としては嬉しくない。例えば7六銀とか打たれると、また攻められちゃうんで、後手ペースではありますけどね、こういった方が良かったかもしれないですね。良かったかもしれない。実戦は7七歩に対してね、両取りにならない取り方といえば同桂しかない。実際は同桂と取ったんですけど、本来これでもう一歩と歩でね決まりなんでね、歩がないから手が難しそうですけどね、ここで5五角とねこの止めた歩を取れたんですよね。これが大きかったですね。この歩が取れないと指し継ぎと紙一重なんですけど、こう取っておいて次7六歩は単純な狙いなんですけど、受けがねないんですよね。7六歩自体を受けるというかね。なのでね、ここは先手が1本後手が1本取りましたね。この歩を突いてこう中央なんとか厚みを作ると、理想形を作る寸前にね7五歩か7七歩の手筋が入りまして、ここはね1本取ったと。で実戦角交換に対してね、5六銀と2銀とね上がったんですが、3三角と引いておいてね、やはりね一発角を終えたんですけど7六歩を防げないですよね。実戦は6六歩と辛抱したんですけど、ここはちょっとね見た目以上に結構先手が苦しいかもしれないですね。とにかく7六歩と打たれるとね、ここの地点が次やっぱり桂馬を取られて桂馬を飛ばれるっていう形なのでね、攻めが困らなくなっちゃうんですよね。実戦はこうね、6六歩と辛抱、4四歩と突いて暴れるような手もあるんですけど、この場合は同角でも同歩でもね結局攻めが止まった瞬間に歩を打たれちゃうんでね、厳しいでしょうね。実戦は6六歩は角道を止めたんですけどね、7六が入りまして、もうそうですね、実戦4六に出たんですけど、ここはそうですね、4六銀以外の手、例えば6七玉とかですか、こう上がって、桂馬を取ったして同金とかね、
まあ歩4枚取って桂馬取られてもっていう手もあるんですけど、これでも例えば6五歩と突かれて同歩に5四銀みたいな感じでねさばかれると、これはちょっとね玉が近すぎますしね、持たなかったでしょうね。実戦はまあちょっとね、実戦のこの4六銀はまあ6六角とね出られる手をうっかりしたかもしれないですけどね、実際6六角とここでね、歩を補充してね、ここの局面で、先手の方のね、投了となりました。ちょっと早い投了なんですけれども、局面的にはね結構きつい局面ですね。歩を取る次、7七歩成から、同金ですとね同角成と取って同角に飛車が成っていいですし、仮にね7七歩成に同角と取っても同角成と取られて、同金の時にね7六と打たれてね、これめちゃめちゃ厳しいんですよね。角桂持ってて、金が、上ですと歩成られちゃいますね。取ると飛車成られちゃうし、金引くと6六桂という手があるのでね。なのでね、この局面ね6六角と出た投了した局面だけではね、まだ王様が詰むとかではないんですけど、もう数手進んでね、桂馬を取られて攻め込まれてしまっては勝機がないと見て、投了となりました。はい、いかがだったでしょうか。今回はですね、将棋を指しました対局の解説編をお届けいたしました。戦型がご覧いただいた通りね、相掛かり戦ということで、相掛かり戦は非常にねちょっと分かりにくくて難しい戦型の一つなんですけれども、今回でいうところ、例えば飛車の動きですよね。お互いの飛車の動きで、どちらがねいいポジションを得るか、あるいは飛車によってね横歩を狙って、歩得をするポイントを絞ってみることでね、相掛かりについてね覚えやすくなってるんではないかなと思いますので、今回ね解説したところを中心にね、見ていただいて、皆様の実戦や対局の観戦のね参考になればなと思っております。